バイバイ。はい、乾杯。だけはうまいんだよ。始まったよこれ。これね、これですよ。それなんですか？グリーンなんだかフォーゲットみたいな。フォーゲット？山根康弘みたいなね。わかんないだろうね、そんなこと言ってもね。なんだですか？誰だおめたち。なんで撮るんだ？誰だ？何？なんでそのままなのカメラ？おいこんなことだ。誰だおめたち。美味しいです。美味しいです。山根さん美味しいですか？美味しいです。うわ。いやらしいですけど、みんな来たからつけました今。不死鳥。中坂さん、でもみんな影響力あるよな。あ、かかってます。いや、上だけ何もやと思ったよ。みんな。はみ出てしまってます。だって普通に燃やしたってゴキや火上がんねえや。上がんない。やっぱすごいよね。この上に登るのはすごい。あ、弱えだってな。もういける。初めて飲むんだよ。あ、何？嘘でしょ？いい出会いといいパイ。乾杯。ない。アシスタント頑張ってる今。
帰る。え？帰る。どうもありがとうございます。そこだ。ロブ。おお、しゃまた。よし、オッケー。なんで転んだの？